いてご移動お願いします。はい、前の方についてご移動お願いします。はい、撮影しましたらもうへ進んでください。はい、長時間同じ場所での撮影ご移動。はい、どうぞ前の方。撮影しましたら奥の方へ進んでください。動いてるよ。左側に来てますよ。ご遠慮いただいております。ご協力お願いします。後から来た方には抜かれない。次のお客様がお待ちですよ。はい、手すりに沿ってください。こちらも一番奥の部屋の方まで来てください。はい、こちら、はい、ただいま CC とシャンシャンは一番奥の部屋におります。はい、ある程度撮影されましたら次のお客様に場所を譲ってお客様として間開けないでお願いしますよ。はい、すいません、ちょっともっと移動してください。次のお客様がお待ちです。あ、列から外れないでください。一列で進んでますよ。はい、もうちょっと左の方に寄ってくださいね。顔が見える方が左です。だからお願いします。はい、前の人と間を開けないように。はい、こちら一番奥の部屋にはシンシンとシャンシャン。はい、次の人に場所を譲る。お客様同士間は、はい、僕の少しずつ移動してますよ。はい、お客様手すりに沿ってください。カメラが頭に、はい、ある程度撮影されました。お客様間開けないでください。はい、すいません、左に寄ってください。右側にいるのがシャンシャン、左側がお母さんがシンシンになります。
列が伸びますのでこちらをお開けください。金沢